はい、やってきました野池ですね。冬に入りました。寒い日が続いてますね。今日はちょっと朝暖かいのでね、ちょっとやってみようかなと思ってきました。どうでしょうかね。水は濁りが入ってますね。この時期なのでダウンショットでやっていきましょう。じゃあまずはここでやってみましょうかね。はい、やってきました。真冬の犬山ダムですね。水はだいぶ減水してます。気温は3度ぐらいですかね。寒いです。ちょっとここでやりましょう。なんせ真冬ですからね。はい、じゃあこれで。お、いきなり食った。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 いきなり食ったのはなんだこりゃ。ハスだ。いきなり食ったのは、はい、いきなり食いましたね。こいつが来るとは思わんやった。ハスですね。こいつもいるんだここ。ありがとう。いやー、びっくりしましたね。いきなり食いましたね。ハスでした。よし、続けてやってみましょう。釣れると嬉しいね。ここですね。秋は小バスがよく釣れましたけど、冬になってどうでしょうかね。やってみましょう。はい、ダウンショットですね。
よし、食った。いや、食いましたね。冬バス。冬の一匹貴重ですね。いや、長かったです。ありがとう。サンキュー。ありがとう。